サオヤスです。今日はちょっとキャンプに来ていて、子供とかみさんが多分そろそろ寝てると思うので、ちょっとね、この動画を撮ってみようかなみたいなね、いつもとちょっと違った感じでやっていこうかなと思います。で、今日はキャンプ用具でね、こういうミニ焚き火台っていうのがありまして、これね、ソトさんのテトラっていう ST4941 っていうね、こんなコンパクトなね、焚き火台になるんですよ。これちょっと紹介していこうかなと思います。じゃあちょっと開封しますね。中身はこうなってます。ね、外側の4円のパーツ、あとこれがなんだっけ、廃油系で、これが底ですね。下に落ちないようにするやつね。で、組み立てなんですけど、こう入れてからこちらを押し込むみたいな感じで、こんな感じです。この大きさね。これで焚き火ができちゃったらいいですよね。こんな大きさでね。で、一応なんでこいつがいるかなって分かったと思うんですけど、これね、実はね、中に入れれば入るんですよ。今ね、外に出しちゃってますけど、この辺を外してあげて、1枚外してあげて、なんか入るらしいんですよね、ぴったり。入れてみましょうかね。ぴったりですね。こいつを外してあげておくとぴったりですね。こんな感じですね。なので、この状態で、ここに入れてあげればいいのかな。そうだね、ここに入れてあげて、こうやってあげると、ちょうどぴったり入るみたいですね。ここに入れちゃうんですね。この周りのところ。そうすると、ちょっと浮くんですけど、ぴったりですね。あ、なるほどね。これでやれば、コトクとして使える。で、あとまあね、ちょっと、こんなやつとか買って、ね。この上になんか乗っけてあげれば、ね。いろんなもんが焼けるよと。いいですね。ここにスカッと入っちゃうのがいいですね。こんな感じですね。ちょうどいい大きさですね、高さもね。で、まあ、こっちもね、バラすの簡単でね。こんな感じです。ね、こういうちっちゃいもので揃えて持っていくとね、すごいいろんなものが楽になりますよね。はい。まあ、こんな感じです。ちょっと今日はね、大声出せないので、静かにやっております。隣の晩ご飯じゃないけど、静かにやってます。ということで、今回は、テトラっていう、ソトさんのミニ焚き火台をレビューしてみました。一応ね、概要欄かなんかにこれの、ページをリンクしとこうと思うので、
紹介でした。それでは、ちなみに今ね、22時半ですということで、皆さん楽しいゴールデンウィーク